ございます。おはようございます。日本ショートスリーパー育成協会代表理事堀大輔と私下田桜でお送りいたします。メジャースリープ失業等コーナーです。今回もメルマガジン読者様からいただいたご質問に代表理事堀が本音でお答えいたしますので、ぜひ楽しんでご覧ください。堀さんお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、では本日の質問です。34歳女性会社員さん、はい、からのご質問です。はい、1歳の子供がいます。寝かしつけの際に寝落ちをしてしまったり、夜泣きで予定外のタイミングで起きたりと、本に記載されていた起床時間の固定や二度寝禁止がどうしても難しいです。もともと寝起きが良くないので起きた後も眠くなりやすく困っています。改善方法など何かあれば教えていただきたいです。いろいろあるんですよ。まあこれいつものテンプレみたいな感じになってますけど、まあいろいろあるわけなんですけども、土台としての精神性として起こされてるって絶対思ってるんですよ、1歳のお子さんに。それを変えるべきなんですよね。ただまあそれを変えるべきといったところで、人間やっぱり1分息止めた後に人に優しくできるかっていうと優しくできないんですよね。つまり余裕がない時っていうのは優しくできないっていうのは、我が子に対してもできるかっていうとかなり難しい。もちろんお母さんはすごく、頑張られてるっていう前提条件ですし、まあ前提条件ですしっていうのも変なんですけども、すごく、まあ、その時点ですさまじいサービス業みたいなノリがあるわけじゃないですか、仕事として考えるとですよ、まあ、不謹慎と言われることもあるんですけど、お子様のためを思ってやってる行動全部 100% 自分のためでは全くない、分かるんですよ、分かるんですけど、それでもなお子供に起こされてるという発想を持ってるうちはこれは悩み続けます。どこまで行っても僕の妻とかは、まあそういう時っていうのは別に起こされたとかも思わないんですね。まあ起きたぐらい、起こされたであったりとか子供のせいでタイミングがずれるなんていう発想を持ってないんですよ、まあ、別にそのタイミングで起きたら起きたで、じゃあ何かしようかとかであったりとかですね、まあそういうふうに考えてらっしゃると。まあそのお子様だけではなくて、例えばその家族他の、まあお父さんお母さん、自分が子供という立場でお父さんお母さんがいて、お父さんお母さんに起こされたと、そういうのってまあ多くの人が思っちゃうわけなんですね。起床時のタイミングの精神性ってどうしてもそういうネガティブだったりとか被害的な感覚っていう、まあどうしてもそうなりやすいので、起こされた何々された受動的なものではなくてですね、子供がそういう風になったらこういう風にしようと決めてる状態を、まあまあ継続してますよみたいな、ちょっと一点前に、精神性っていうのを置いていただくっていうのは非常に重要かなと思います。起こされたってなると、まあ起こされたってなったら僕でも多分嫌ですよ、そういう精神性であれば。じゃあ起こしてくれた、まあまあ、難しいかなとも思うんで、まあ起きたぐらいの感じでもいいかもしれないし、おっしゃる通り起こしてくれたぐらいの感覚を持てるんであれば、だからすごくポジティブに一日をスタートできたりとかですね、できるかなとも思うんですけど、赤ちゃんってなんでこんな夜泣きというか、それ赤ちゃんとしない赤ちゃんもいるかなっていう、まあ睡眠が下手だからですよ、単純に睡眠っていう経験値が少ないんで、大人ほどやっぱり安定しないんですよね。なるほど。はい、まあ他にはその安心安全と思えてるのかであったりとか、まあ、子供の体感温度って大人よりも高いんで、暑いって思ってしまうってよくあるんですよね。まあ、だから親としては良かれと思って掛け布団かけたりしたら、もう汗びっしょりかいて、うえーって暑いって言って起きたりとか、そういうのもあるわけですよね。まあ、その場合は別に起こされたじゃなくて、自分が子供をそういう状態にしたわけですよね。まあ、もう少し考え、そうやって考えてみるとですね、お子様が夜泣きをしてしまうようなシチュエーションを親が作ってると、でなんでそうなのか分かってないっていうのは無知の知なわけなので、すなわちは親の責任なわけじゃないですか、ある意味ですよ。別に責めてるとかではないです、全然責めてるとかじゃなくて、そういうふうに自分が足りないがゆえに子供がそういう状況になってるっていうふうな思い方をするんであれば、一つ二つ優しくなれるんじゃないかなという、そういう提案ですね。全部に責任を感じろって言ってるわけでも全くない、重たくなってくださいとかそういうことでは全くなくて、ただ分かってないがゆえにそうなってるわけじゃないですか、じゃあ建設的に、じゃあ子供が夜泣きとかしなくてもいい、ような状況を自分で先に先手をついて、できるようになればいいんじゃないかなという感じですかね。はい、あとは本にその起床時間の固定とかで、まあ気にしなくていいですよ。本ってさまざまな方が読むので、全員に対しての注意事項を書いたりしたら辞書みたいになっちゃって誰も手に取らなくなっちゃうんですね、逆に、まあなのである程度要約っていうのは書けた状態で発表してるわけなので、まあ当然ながら妊婦さんまであったりとか、子育てをされてる主婦の方とか、まあいろんなその悩みそれぞれあると思うんですけど、まあまあ本には網羅できていないっていう、まあ、基本的にはその起床時間の固定とかってあった方がいいですよとは言いつつ、3交代の人じゃあどうしたらいいのとか、まあそれはなんというか個別っていうのは
カリキュラムを展開してるんで、カリキュラム向けに来ていただくとかっていうのがいいんじゃないかなとは思うんですね。はい、その起こされたってまずは思わない。そうですね、その状態を形成できるにはどうしたらいいんだろうっていう発想を持って取り組んでいただいたらいいんじゃないかな。はい、ありがとうございました。ありがとうございます、はい。本日のネイチャースリープ質疑応答は以上となります。睡眠に関するご質問などございましたらお気軽にご連絡ください。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。最後までご覧いただき誠にありがとうございました。ぜひ高評価とチャンネル登録をよろしくお願いいたします。